おい、そこのお前、何見てんだよ、おい。はい、どうも、こんばんちぃ、ライフガードです。ということで、今回はですね、今までずっとサバイバルでやってたんですけど、今回はサバイバルではなく、サンドボックスっていう、まあ、マイクラでいうクリエイティブモードみたいな、何でもできる、方に来ております。はい。もう体力無限でね、走り回ったりできる、マップでございますね。で、今回はね、このクリエイティブモードで、ちょっといろいろ遊んでいけたらなと思います。それでは早速やってみましょう。はい、でね、今日はね、ちょっとモブで遊んでいきたいなって思うんですけど、ちょっとさ、戦わせることができるみたいなの。だからそれをやりたいなって思って、それクリエイティブモードってさ、ほら、もう空も飛べるんだよね。それでなんか気球飛ばしたり、ほら。飛行機作って気球飛ばしたりして、ちょっといろいろ遊んでたんだけど、今回はちょっとモブ同士で、戦わせていきたいと思います。よーし、ここら辺でいいかな。よし、ここら辺で、全アイテムっていう欄があって、で、この一番右の、ここにね、モブですね。おとなしいクリーチャー、攻撃的なクリーチャー、スケルトン、悪党っていうね、のやつがあります。はいはい、よく見るよね、こいつらね。最初は、そうだな、サソリと、サソリ VS、スパイダー。戦ってくれんのかな、こいつら。わかんないけどさ、ちょっと出してみるわ。一回どんな感じか俺まだやったことないから、ちょっとやってみるね。なに、もやっとボールみたいな。おお、生まれた。ね、こいつですよ。おお、生まれた。こいつら、喧嘩しない？これ喧嘩しなくない？なんなら仲良しなんだけど、こいつら。おい、お前ら。おい、俺には勝てねえぞ。喧嘩しろ、お前ら。わざとこれ、当てさせたらいいとか。強っ。俺には勝てねえぞって言ったけど全然負けてたわ。ちゃんとね、自分にもあの強い剣をね、もっと持たすとかないといけないですね。よーし、なんか戦わないね。なんでだろう。同じ種類の方が戦うのかな。じゃあワイルドウルフとワイルドウルフ、この氷のやつとこいつでやってみるか。いけ、いでよウルフ。いた。攻撃、普通に攻撃してくるよ。え、こいつらもしかして、いたお前らさ、ちょっと違くない、話が。お前ちょっと違うぞ話が。そう、ね、今見たら多分ね、俺が離れなきゃいけないみたい。近かったら無理みたい。ということで、まず、このスコーピオンと、ストーンローラーいきます。よーし、どっちが勝つかな？もういるんだけど。スコーピオンもういるわ。よし、出しちゃうよ。ほい、やべ、結構遠く行っちゃった。ここら辺？お、いいんじゃない？え、戦うくね？戦う。あれ？あら、お前ら。おい、石投げてくんな。石投げてくんな、お前。お前、戦わないんか。え、じゃあ、これワイルドウルフかな。ウルフなら戦うんじゃないか。ほう、スコーピオン。いけ、スコーピオン。え、めっちゃ行くよ。え、ま強い、スコーピオン。待って、リンチされてて、あそこにいるあいつは石投げてくるしね、ちょっと離れるわ。リンチされてんだけど、おもろすぎだろ。かわいそう、ワイルドウルフ。よーし、再戦ですね。今のは、いじめです、ただの。いじめだったんで、よくないですね。はい、スコーピオンと、ワイルドウルフ、いけ！さあ、どっちが勝つ？さあ、来た。おー、いいよ。え、ガチで強いよ、スコーピオン。え、強っ！スコーピオン強くね？お前強いな。オッケー、じゃあスコーピオンと砂場のね、サンドウルフかな。サンドウルフ、いけ。さあ、一回ね、ワオーンっていっちゃうんだよね。ほら、その間にね、攻撃されてんの。体力ゲージは？おい、お、やばい、サソリが。おお、負けた。スコーピオン負けた。強いやん。お次はじゃあサンドウルフ VS、 じゃあサンドスコーピオン行くか。サンドスコーピオン、どっちも砂漠同士。さあ行け。さあ、どっちが勝つ。どっちも砂場の争いだよ。え、あ、まだ生きて。え、死んだわ。嘘だろ。体力はどんぐらい減った？え、ちょっと見して。
どんぐらい減った？え、減ってない、まさか。減ってない、マジ。嘘だろ。それは強すぎるだろ。お、減ってないわ。強すぎだろ。サンドウルフめっちゃ強いわ。じゃ、サンドウルフ VS 雪のスコーピオン。これマジで強いからね、こいつ。マジでさ、俺めちゃくちゃ殺されたんだよね、こいつに。雪のスコーピオン、サバイバルで。よし、行きます。雪のスコーピオン VS ウルフ、サンドウルフ。さあ、行け。俺はスコーピオンだな。みんなも考えてみて。俺はスコーピオン勝つと思うよ。ほらね。ほらね、言ったでしょ。こいつマジで恐ろしいんだよ。ほら、よくもお前サバイバルの時やってくれたな。ほら、バカが、バカバカ。よし、強くね、雪のスコーピオン。そりゃ俺も死ぬわ。雪のスコーピオンと雪の犬、雪の犬と砂漠の犬だったら雪の方が強いよね、きっと。さあ、ワンオンの、おお、同時に攻撃。おお、え、逃げた。おお、うまい。これ立ち回りうまかったね、今。立ち回りがうまかった。おお、危な。おお、なるほどね。勝者、アイスウルフ、フロストウルフですね。フロストウルフ勝者。なるほど。ウルフ対普通のブルート行ってみる？ウルフ対普通のブルート行きます。さすがにブルートはおかしいか。頑張れ。頑張れ、フロストワンちゃん。アイスドッグ頑張れ、アイスドッグ。おい、でもいい勝負じゃない。あー、かわいそう。あー、かわいそう。かわいそうに。うわあ。そりゃ無理だよね。はい、そしてついに来ましたよ。続きまして、3番バッターブルート、4番バッターサンドブルート。よし、頑張る、2人とも。おお、でも見た目なんかあれじゃない？なんか俺に来たの、俺に。え、お前ら戦わないの？え、お前ら仲いい、もしかして。お前ら縄張り争いとかしないの？あ、いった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 。おい、肉食うなよ。お前ら仲良く肉食うなよ。うわー、え、こいつら戦わないの？こいつら仲いいんだね。この中にフロスブルート追加したらどうなの？もう目の前で沸かしてよ。はいはい。あー、もう全然ダメだ。もう仲いいんだ、こいつら仲いいんだな。じゃあ、え、こいつは、お、攻撃した、攻撃した。おーおー、やばい。さすがに強いよ、フロストブルート。まあそうだよね。無印ブルートとボーンウルフいくわ。普通のね、こっちの普通のブルート。さあ、いけ、普通のブルートとボーンウルフ。さあ、噛みついた。おー、あ、でもいい勝負。まあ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 、いい勝負じゃない？おい、噛みついた。はい、食らう。頑張れ、ボウルフ。お、いいよ。あ、やばい、めっちゃいい勝負。お、いいよ。ああ食われた。肉食ってる。骨しかねえのに。まあいいや。なるほどね。じゃあ、まあ、やっぱブルーとかやっぱ強いんだわ。どんだけ遠くまで、やばくね？そんな遠くまで飛ばしてくんの？よーし、じゃあ今回の大目玉、今回の動画の主軸と言ってもいい、普通の無印ブルート VS スケルトン50体いきたいと思います。いけ。よーし、50体通るよ。おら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 。やばすぎ。これさすがにブルート勝てないだろ。いけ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 。ええ、嘘。え、もう倒した？そんなことある？そんなことある？もう一回ちょっと投入するわ。ほうほうほう。おい、ってって石投げたりしてる。おらおらおら、50体50体50体。いけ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 。お前らいけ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 。お前らいけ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 。おー、強い強い強い。え、ブルート、え、ブルート勝っちゃうこれ。え、死んだ？どういう死に方？え、だってタイル削られてなかったよ。はいはい、もう50体という体で。いけ、頑張れ。はいはいはい。体力あるよね、まだ。体力あるよ。はいはいはい。おお、強い強い、ブルート。はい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 、強いよ。はい、ドーン。強すぎだろ。強すぎるな。はい、石っこの投げられてイライラして。はい、ドーン。
いや、はい、ドーン、はい、倒す。めっちゃ石投げられてるけど。強っ。おやばい、痛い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 。ブルートの勝利しとっか。なんか2回なんか意味わかんない死に方してたけど。おい、じゃあちょっと強そうなこのクロスボーンスライサーにしてみたわ。これだったらちょっとブルートもきついんじゃない。よし、行け、入れよブルート。で、はい、50人投入。はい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 、はい、頑張れ頑張れ、はい、頑張れ頑張れ。だからなんで死んでんだ。あんま別に攻撃されてるわけじゃないと思うんだけどな。はい、召喚。はい、50人、いけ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 。で、体力ゲージまだあるよ。体力ゲージまだ。ほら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 、なんか死んじゃうの。なんで。もう分かった、もう分かった、仕方ない、もうこいつを出すしかない。フロストブルート、もうね、レゴフォートナイト界最強の男女わかんないけど、いきます。50体投入。あ、やべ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 、いか、いけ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 、いいねよフロストブルート、全員蹴散らせフロストブルート。負けるな、カズなんかに負けんなよ。なぜに、なぜに死ぬ。よし、じゃあ最後にこのね、兵士たちいるじゃん、これ雪山とかにいる兵士なんだけど、マジで強いの、この鎧着た兵士。マジで俺強かったイメージあるから、フル装備になる前ね、めちゃめちゃボコボコにされてたイメージあるんで、この3人 VS この3人はね、やっぱね騎士なんで、戦わなきゃいけない時がある。こちら3人にはね、やっぱボスを討伐していただこうかなと思いますので、頑張れよ騎士ども、頑張れ。最強のボスが来たぞ。さあ倒せるのかお前らは。お姫様を守れお姫様。お前めっちゃ食らっとるかな。めっちゃ食らっとるかなお前。お前もめっちゃ食らっ、待って、石ころ投げてるんだけど、剣持ってんのにこいつ。あいつ石ころ投げて、味方一人死んだぞこいつ。石投げてるだけ。こいつ石投げてるだけやん。嘘だろ。嘘だろ。嘘だろ。瞬殺やん。終わった。あ、もう肉食われてるもん、ね、ほら。はい、ということで、今回はちょっとね、いろいろクリエイティブでモブたちを使ってね、遊んでみました。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイ。